い、皆さんこんにちは。今だからのんびりフィルムカメラのひてるはとです。はい、今日のお話は2部構成でお話をしたいと思います。はい、それでは最初のお話です。前にも予告をしましたけれども、旅行に行った時にね、高倍率ズームが欲しいなっていう話で、注文してあるってレンズがって言いましたけれども、ついにね、届きました。はい。そのレンズは何かというと、これタムロンですね。はい。タムロンの最新の、はい、高倍率ズーム。ようやく、はい、手元に届きました。まあ最新って言ってもね、私が買う最新って、まあ10年、まあ15年くらい前のものは最新なので、はい、タムロンのね、18-270、F3.5 から6.3、DI の DI2VCPZD というレンズです。まあ、このレンズのね、一番の特徴は、高倍率ズームにもかかわらず、軽量コンパクトっていうところに、まあ、尽きるのかなと思います。もちろんね、手ブレ補正もついていますし、18ミリから270なので、35ミリ換算、27ミリかな、18×1.27mm ですね、27ミリから405ミリまでをカバーするということで、まあ、旅カメラにはね、これ1本持っていけば、まあ、ほぼほぼ全て撮れる。しかも最短の撮影距離が 0.49 ということで、まあ、マクロ的にも使えるレンズですね。まあ、当時としては静かなオートフォーカス、今も使いましたけれども、本当に静かにね、動くレンズです。発売当時はなんと、こういう、小売希望価格ね、84,000円。発売は2010年だそうですけれども、まあ、今ネットで見ると、まあ、1万円前後のものもあるんですけれども、やっぱりいろいろ失敗をしているので、今回はね、ちゃんと保証のあるものですね。カメラの北村さんの6ヶ月保証のついたもの。かなり使用感はあるんですけれども、まあ、私の場合はね、もともとジャンカーなので、傷がっていうかね、使用感のあった方が使いやすいんですね。ということでね、今ね、写真を何枚かな4、5枚撮ってきましたので、この後作例で、ご紹介をしたいと思います。おそらくね、常用で多分このレンズつけて歩くんじゃないのかな私の撮る写真としてはね、レンズとしてはね、一番いい、特にね、普通スナップ広角端で撮るので 27mm ちょうどいいかなと思います。はい、それでは、ちょっと作例じゃないですね。近所を回ってきた写真ですけども、ご覧ください。はい、続きまして、みんなの写真館のご紹介です。はい、今日はね、たくさん、ご投稿いただいてます。それで、ご質問ですとかね、情報提供もありますので、はい、ご紹介をしたいと思います。
まず最初にご紹介するのは、草井光子さんは17歳ですね。17歳の草井光子さんからのコメントです。こんばんは、お疲れ様です。懲りずに写真投稿させていただきました。そんなことないですよ。ぜひぜひ、写真投稿してください。よろしくお願いします。昨年の冬に撮影した、フォマ400の増刊現像のテスト写真です。ということで、タイトルは、裏山を越えたその裏に、裏山を越えたその奥にて、フィルムはフォーマ400、ISO 6400で撮影しました。1枚目を、現像は1翼目を D76F 初光、2翼目を炭酸ナトリウムを使用したアルカリ翼になります。増刊現像はロマンですね。これからも応援しています。ということで、チャンネルの応援もしていただきました。またね、渋い写真ですね。モノクロの渋い写真、かっこいい写真。はい、3枚。はい、ご覧ください。はい、続いて黒パパさんから、雑談ということで、いつも写真を紹介していただきましてありがとうございます。他の方の写真を見ると次回はもっといい写真をと思いますが、なかなかいい写真が撮れていません。そんなことはないと思います。はい、昨日の質問ですが、iPhone や Android のアプリに、ネガビュープロというアプリがあり、このアプリを使えばネガがなんと普通の写真に反転して見えるようです。これを使って事前にスキャナーする写真を選んでおけば無駄な時間はかからないと思われました。URL を以下に添付します。便利な時代ですが、なんか時間に追われているかのような気分です。URL 見るとね、iPhone でも Android でも、同じアプリがあるようですね。ネガビュープロというアプリです。はい。仕事がなくて、日がない一日中スキャナーしていられるといいのですが、私はせっかちですね。皆様お騒がせしましたというコメントがついています。で、黒パパさんですね。はい。黒パパ、ヤフオクジャンカーって書いてありますので、同じだと思いますけれども、はい、メッセージですね。いつも楽しい話題と素敵な写真のご紹介をありがとうございます。今回は2016年の6月にスマホで撮ったベトナムの続きの写真をお送りしますということで、前回は道路の動画でしたが、のんびりした風景もありました。今回は1枚目は歩道で将棋のようなゲームをやっていたうたらの方々です。2枚目は観光地の近くで何かを露店で販売の準備をしている女性と、その向こうに天秤棒で果物を運んでいる女性の方です。3枚目は人力車の男性が右手に左手にカートのような自動車の対照的な写真ですって書いてありますね。ということで、お写真を拝見すると、どんな写真だったっけな、ああなるほどね。ベトナムのね、本当にのどかな風景の写真3枚ですね。はい、それではご覧ください。
はい、続きまして、下で横月さんです。中秋の名月を分かった時はすでに18時、今更どこにも行けず我が家の近所の公園から機材に物を言わせて、馬鹿正直に月だけ撮りましたということで、ま、頭から最初の写真からのことでしょうかね。あの D さんにニッコール 300mmF2.8×2 倍のテレコン、2枚目が、D7100、トキナ XT300F2.8、2倍テレコンですね。最後は 4D の2、シグマのアポ 500mmF4.5×1.4 倍テレコン、ですということで、3枚のね、あの月の写真を送っていただきました。ウィロー温度を D7100 はオート、D4 は4400に固定していますから、月の色が違うのはご勘弁ください。ということです。はい、ということでね、あの、中秋の名月のお写真3枚送っていただきました。はい、それぞれね、あの、個性がある写真が撮れるんだなと思います。はい、ご覧ください。はい、続きましてセイージさんですね。はい、今回はスマホの撮影ですということで、ネイチャーフォトが好きなので、花も好きですが生き物も好きで昆虫なども撮りますが、今回は会社で、見つけた昆虫だったので、スマホで撮影をしました。被写体はクロマダラソテツシジミ、おー、難しい字を書くんですね。個人的にはシジミチョウが一番好きなチョウで、意外と知られていないけれども、羽の表、羽が閉じている側が、構造色で青くメタリックに輝くことがで有名な、モファチョウと同じ仕組みで、シジミチョウも、青や紫のメタリックに輝きます。あ、なるほどね。そんなわけで日本の、モファチョウ、モフォチョウですね。モルフォチョウですね。ごめんなさい。日本のモルフォチョウと僕は個人的に推しています。かっこ笑いですね。で、そんなシジミチョウですが、写真のクロマダラソテツシジミは、ソテツの害虫にあり、近年その生息範囲が広がっているようで、実際に僕の住んでいる地域でも数年前までは見かけることがなかったのですが、最近になってちらほらと見かけるようになりました。地域的に、ソテツやフェニックス、シュロヤシが多いので、害が起きないかちょっと心配していますということで、シジミチョウのお写真ですかね、3枚送っていただきました。はい、本当にね、スマホでもね、こんな風に綺麗に撮れるんだなというお写真ですね。はい、3枚、はい、しかもね、青紫というかね、あの綺麗な蝶を2番目にね、ご紹介いただいてます。はい、それでは3枚ご覧ください。はい、続きましてさやかさんですね。はい、こんにちは。いつも楽しく拝見しています。今回は、
掛川花鳥園の作品を紹介します。カメラはレンズはキャノン 1DS とスーパータクマ 55mmF1.8 です。1枚は目は笑いカワセミです。鳴き声が人の笑い声に似ているのでこのような名前が付けられたようですが、残念ながら撮影時には鳴くことは聞くことはできませんでした。後日 YouTube で検索すると実にコミカルな笑い声でしたね。皆さんも一度検索してみてはいかがでしょうかというコメントがついています。2枚目は白フクロウですね。もともと生息地は寒冷地とのことですが、白いファーをまとっているかのような美しさです。はい。3枚目はワシミミズクです。カメラを構えた時は横を向いていたのですが、ファインダー越しに目が合った瞬間ドキッとしました。まっすぐな瞳、本当に美しいです。掛川花鳥園では、寒冷地から熱帯地までいろんな地域で生息している鳥たちを見たり触れたりすることができます。ということで、今回もね、写真3枚ね、可愛らしい写真ですね。なるほどね。本当にファーをまとったような鳥が写っています。それでは3枚ご覧ください。続けて、はい、さやかさんのご紹介します。掛川花鳥園のですね、1枚目はね、ゼラニウムという花ですね。2枚目は、ベチュニア、3枚目はアジサイ、ということで花の写真3枚も送っていただきました。こちらもね、綺麗なお写真ですね。はい、それでは3枚、ご覧ください。はい、最後はね、ご質問ということで、マサトさんからお寄せいただいています。こんばんは。私はキャノンの、キャノスキャン、9000F、マーク2です。2400dpi でスキャンしています。なるほど、スキャナーの話ですね。4800dps でスキャンしてもデータ量が増えるだけで品質は同じです。いろいろな写真家たちが言うように 135mm フィルムは900万画素だから1000万画素の解像度ですということで、スキャンをするとフォトショップ形式のファイルが出てきます。レタッチ等をして最終的に JPEG にすると思うのですが、フォトショップファイルは必ず保管してください。後日好みが変わって色味や明るさを変えたいとき JPEG でいじると破綻することが多いです。フィルムから作成したフォトショップファイルはデジタル写真で、例えるならばローです。とても大切です。黒さんは80年代フィルムをスキャンしているとのことですが、すべてスキャンすることをお勧めします。時間のかかるゴミ取り等のレタッチは後回しです。なぜかと申しますと、ベースフィルムが、スサンセルロース、トリアセチルセルロースでできているフィルムは40年も経過しているとそろそろ厄介な、ビネガーが襲ってくるからです。他チャンネル、フィルム YouTuber でフィルムは永遠などと言っている人もいますが、寿命はやっぱりあります。富士フィルムは、デジタルスキャンサービスのホームページでフィルムの寿命は50年と言っています。富士フィルムに関して言えば 135mm フィルムと 120mm フィルムは、
酢酸セルロースなのでビネガーしますが、APS フィルムとシネゴと、8×10 かなは、ペットフィルムなのでビネガーシンドロームはしません。草井さんのコメントでビネガーしつつあるフィルムを泣きながらスキャンということがありますが、私 も気持ちがわかります。思い出が朽ちていくのをなんとか思い出が朽ちていくのはなんとも寂しいものです。私はデジタルの力でビネガーに、抗いますって書いてありますかね。ということで、スキャンのお話ですね。ご情報をいただきました。ちょっと文章が投稿できないことについてはですね、私も実はこういった機材にあまり詳しくないので、もし分かる方がね、いらっしゃったら、コメントいただければと思います。はい。ということで、今日最後の、はい、情報は、マサトさんでした。はい、ありがとうございます。はい、今回も最後までご覧いただきましてありがとうございました。チャンネル登録をして、写真それから、動画投稿お待ちしております。はい、これからもね、さまざまな情報を提供していきたいと思います。ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。さよなら。